まればロシア、舞台は東京、ピロシキーズです。まあピロシキーズね、最近ちょっと更新がままならないで来てない状況がね続いておりまして、なんかその借りてるねスタジオ、いつも用意してるスタジオもね、なんかいろんな YouTuber が撮影するようになって、もうなんか場所も取れないみたいな。確かにもう場所毎回じゃなくなってるよね。だからもう今日はもう諦めて、もうなんか倉庫みたいなところでだからもう音もね、多分もうお風呂みたいな、よくクレームも来るのよ、なんか音がひどい、ここ倉庫みたいなとこやから。今回めっちゃ言われるわ。もう、ね、どうなんこのなんか倉庫に追いやられるピロシキタレントよ、YouTuber ひどくない？グミグミ何言ってんのよ、もういやだから倉庫の物置であんたたちは十分よってことよ。マジで？そうよ。だから今日はここからお送りをさせていただきたいと思います。お願いいたします。もうね、そのキレもなくなってきたわな、こんな倉庫でこんな響きようないところでさ、マンとかほら、いや言ってたよ、今窓も開けてるから聞こえるように。ダメでしょ、そこ外に聞こえなさいと思う。これ最近人生で初めて温泉のロケしたね。あ、人生初めてなの？温泉なんかロケしたこと？温泉なんかもロケしまくるよ。やだやだ、俺温泉めっちゃした。さあ、なんか外国人あんまりこういうこと言ってはいけない空気感あるけどさ、俺温泉嫌いやからな。言ってあかんやん。嫌いなんですよってもう事前に言って。あ、言った？でも今回有馬温泉っていうところに行って、でもめっちゃ良かったって書いてた。いや、良かったの。あ、まあ良かったの、うん、でも温泉が俺嫌いな理由ってさ、なんや、アナル問題やね。何アナルがどうするの？でもみんなで入るのがすっごい嫌なの。なんでみんながぶら下げた状態だし、あんたに喜ばしいことじゃん。いや、いけない。あ、いいわ、いっぱいあるじゃん。いやいや、チチいいの、なんか見てる人嬉しいのって話。でも綺麗なチチもあるんじゃないの？いや、でも綺麗なね、イケメンのチチやったらこっちのチチがね、おっしてしまう可能性があるわけよ。あ、そうなの？そりゃそうよ、だって素晴らしい。素晴らしいじゃねえよ。あ、ほんと素晴らしい。どういうから上がれないってなっちゃうし。大丈夫でしょう。でもっと嫌なのが、おじいちゃんかな、お湯に入ってるやんか、で自分がついてるお湯に入ってるやん、自分、あ、まあ一緒のお湯だから。そうで、おじいちゃんの要はアッのアッがついてるわけよ。ちょっと待って、アッのもうドアッがついてるわけよ、直に。水着などを通すこともなく。いや、でも水着よってもおなれのつくから、まあ、ついてない意味はないよね。で絶対なの、なんかかけ湯とかしてさ、うん、洗ってるけど、うん、絶対アッのアッエキスみたいなの並べてない。あ、まあ、エキスとかやめてもらっていいかな。だから俺エキスをやめて、お湯について、で唇とかにちょっとついたりするやん。どうやって？え、なんかこう、あー気持ちいいわーとかってやってるとピチャってついたり、あと水蒸気とかでついたりするやん、口で。で、それをペロッと多分舐めたりすると思う。まあまあ、知らんうちにな。それはもう、おっさんの舐めてんのと一緒やん、って俺は思うよね。いや、でも仮にイケメンやったらもう嬉しいこと。もうすっごい最低。あんたさ、もうその雰囲気やばいから。いや、そりゃそうよ、そんなもんよ。貸し切りになったからめちゃくちゃ気持ちよかったし、温泉自体はほんまに素晴らしくて俺超いいなと思ったし、俺みたいだからその何やろ、俺潔癖症では決してないねんけど、そのあたる潔癖、あたるに限った潔癖症みたいな。まあ、でも今回はじゃあ自分のあたるを思う存分使うことができたって。そうそうそう、自分のあたるは全然綺麗にしてる。しっかり聞いてない、洗ってるから。聞いてない、そんな情報。シャワー缶って知ってる？もうやめました。また次回お届けして、まあ、え、そうなの？いや、マイカって言うのさ、ほんまそこ、まあ、何を知らんとも信じてなんで、その呼び方は知らんけど、でも多分一緒のもの、あそこをシャワーするためのもの、切り
違います違う違います。今日何話そうとしてないんだっけ。え、本番はなんかプレゼントについて話す。まさかアナルまで話が飛ぶと思わなかった。そうやそうや、もらって嬉しいプレゼント、嫌なプレゼントトークやった気もするべき、うん、あんた多分そのプレゼントこれ嫌だなって言う前にもう温泉って言ったからもう大体何が嫌かもう分かったわ。そうやろ。でも俺さ、プレゼントで行くとさ、俺可愛く思ってな、前の会社とかで働いてた時は、もうめっちゃお風呂入るんですよ、1時間ぐらいお風呂入ってアヒルのおもちゃなんか置いてずっとお風呂入ってるんですよって嘘ついてて。そんなに、そんななんか俺綺麗好きアピール。そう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 、あのお尻綺麗ですよアピール。いや、お尻とは限らない、俺全体的にお風呂が清潔感、お風呂好きって言っときゃなんか好感度上がる女っておるやん。はい、だからそれを見て俺もそうしようと、なんか潔癖症系のなんかキャラでいこうと思ってお風呂めっちゃ入るキャラをしたら、もう毎年のように信じられないほどお風呂グッズをプレゼントされるよ。でも最高やん、うちお風呂グッズも大歓迎。でもさ、ガチで1時間に1個入るから、1キロの米の袋ぐらいの塩とかもらったのお風呂に入れて。そうじゃん。そんなん俺お風呂だから結局シャワー早い。わしゃわしゃ入れてもう入るで。俺シャワー早いわ全然。あ、そうなんで。俺もシャワーのが、でもそんな時間ないしお風呂入る。あんたさ、なんかお湯自体より嫌いやね、熱いね。この間の温泉に入った時もさ、とりあえずさ、なんかここら辺まで使ったねんけどさ、もうピシャーって、もう使ってのの1分でピシャーって全部汗だけ始めて、そんなお風呂入ってな、お風呂入った後な、上がったらまた汗だらけになるからな、結局シャワーでな、38度とかのシャワーを浴びて洗うのが一番綺麗。38度、それなんか寒くないの。いや俺38度で、いつもあれが一番低いの、38度一番低くして。みんなシャワーな熱くしてやってるけど、シャワー熱くしてな髪とか洗ってはけんで、それ有名な話、はけんねん、熱いのあかんねん頭皮に、ぬるいので洗うべきやねん。だからみんなな、でもな、みんなね言うねん、これでお風呂にちゃんと浸からへんではなんか赤とか取れへんからやっぱ気がなっちゃうわって言われそうで、ね、でも風邪臭いのないよ、ないよね。だって俺2回シャワー浴びるも毎日、朝も昼も、朝も夜もなシャワー浴びるし、まあお湯使うとしてもまあ3分とか多分、ね、入った瞬間にあ、もう使ったけど何したらいいのみたいな。なんかね、シャワーって聞くとシャワーをシャー終わりっていうイメージしかないんだよね。イメージなんかシャワーだけにしか聞こえないから、お風呂入るとシャワー入るなんか違うくない。だからなんかちょっとなんかそのあまり清潔感のない感じに聞こえるんじゃないか、お風呂の方が汚いと。だって汚い体がさ、もちろんシャワーで洗ったりしてるけど、浸かることによって汗とか老廃物が出てるやん、うん、ほんでそれそのままなんかその湯に浸かるの汚いわ。じゃあもうきれいにしてからそのお湯に浸かんねん。そんな感じ。でもそれでも中で汗かいたりするやろ。いや汗かくのがええとか言うやつおるけど、俺汗かくの嫌い。